おはようございます。Good morning, everyone. And 2週目、4週目、確か車中泊仕様のプロボックスなんですけど、もうちょっと箱の中身が知りたいらしいんですよ。あと電源関係、バッテリーの充電とかを詳しく言いなさいということなので、ちょっとね長くなっちゃうから避けてたんだけど、ちょっと10分以上になりますが お付き合いください。あとね、タイヤが今夏タイヤで、あとは冬はスタッドです。FF だけど気をつけて走れば大丈夫です。今のところそんな感じですか。それではスノコです。1.4 メートルかける1メートルぐらいです。このキャリアね、こういう付き方するの。間、ウォーキングしました。なんかね、こんな状態になるの。隙間からね、雨漏りがするようになっちゃってる。なのでちょっと汚いけど、これはすぐ取れるんで、ウォーキングしました。これか。これね、シートカバーだと思うんですよ。違うんです。なんでしょう、これは。これね、キッチンマットです。低反発。これをこのヘッドレストのとこに穴2つ開けて、それだけ。すぐ外して洗えますが、あとはこれ後ろのやつもこれめんどくさいんでつけっぱなんだけど、マグネットでポータブルはここにいます。これがね、テーブルはここにいて、ここね、この隙間にガチャンと入れて、これでテーブルで、この上の方の木をね、サービスホール的なやつ、違うか、天井を止めてる穴があるんだけど、そこをちょっと広げてビス止めできるようにして木を止めて、それベースになってますね。下のこの辺は後からごちゃごちゃついたんで、扇風機、これ12ボルトの中、安いの。これ本当はついてない。これ強弱しかついてないけど、それだと大して変わらないっていうか、強がうるさすぎるんで、無段階にできるようにこの中に仕込みました。で、これね、これはBluetooth の
スピーカーです。で、見えてるのがアンプです。こう穴開いてるのはね、わけがあって、こっからね、低音が出るんです。中にパッシブラジエーターと仕込んであって、そこから出たのがこの穴から出てくる。そういうやつです。スピーカーは上に1個。見えないけど、1個です。1個だけど、ステレオです。まあ、専門的に言うと、デュアルボイスコイルです。これね、外さないと。よいしょ。この中。これなんか予備の着替えとかそんな。あと、こっちは食料品。で、見えてるのがサブバッテリー。リチウムじゃなくて、鉛です。20アンペア。で、これ、基本これから全部電源は、この、ごちゃごちゃして。よいしょ。スイッチボックスで分電して使ってます。なんで、12ボルトですね、全部。で、これね。これが、ソーラー用の充電器。いろいろね、いろんなことやったんですよ。いろんなことやって、今これに落ち着いてるっていう感じかな。走行充電用じゃないんだけど、なので、走行充電は、このポータブルバッテリーに、ヒューズボックスから取った12ボルトが入るようになってます。これ今エンジン切ってるんで、入力されてません。エンジンオンで入ります。エンジンかけると、何ワットかな ?100 ワット弱、90何ワットで充電します。で、これの AC 出力からさっきのサブバッテリーにソーラー充電を経由してサブバッテリーに入るようになってます。これ普通のカセットコンロね。これね、これまあ一年中これなんだけど、ベニヤとスタイロフォームと銀のマットの3層で、上にこのいぐさのラグがちょうど幅が80センチだったので、これを使ってます。で、寝るときにこの長座布団シリーズが、今これ夏仕様だけど、夏用になったり冬用になったりしてますね。こっち側のこの辺は100均のカーペットが使ってますけど、中が窓があるとこはスタイロフォームと銀マットとかで埋めてます。一番後ろはね、もう外さないので、要はこっち側はね、全部背もたれになるだけなんで、
なるべく平らに。今31度もある。銀マットと、この風が入ってくるところはベニヤで、網戸で、こんな感じでカポッとはめれば終わり。これ結構厚さあるので断熱してくれます。あとはこれで中から開けれます。これもなんかコントロールできます。明るさ。これダイソーのやつ。これ電池入ってるわけね。これは両面テープでくっついてます。あとはこれ換気扇はね、もう何回作ってるかわかんないんだけど、今4連です。で、網戸。こういうのはカポってはまってるだけ。前のカーテンは突っ張り棒です。一応上げたかったので金具で調整しています。あれね、ストーブね。なんかいろんなことをやらかしてますね。これがストーブです。で、鍋がこんな感じなんですよ。ね。でね、冬場なんかはこれでうどんを作ることが多いんですよ。で、ここから取り出したいんですけど、うどんをね。そうなんですよ。わかります？これね、うどんの方がこれより長いんですよ。うどんの方が天井より長いんで、すごい入れづらいんですよ。ちまちまやらなきゃいけなくなる。そしてこうやってもつるって戻るでしょ。これをね、いつもやってるんですよ。これだけはどうしようもないですね。かといってコンロを一番下まで下ろすかっていうと邪魔だしね。これがプロボックスうどん食べづらい問題です。この天井に当たっちゃうんですよ、うどんが。170の昭和のおっさんだと正座はできませんね。もうしないんであれだ。そうかな。プロボックスってね、天井がね広いんですよ。広いっていうか絞られてないんで。そう、最近のちょっとね、こじゃれた車はもうここもうこんぐらいまで来てるからね。長さはね、この作ってあるマットが1800。これね、ワゴンなんでね、ちょっと上級なシートがついてるので、座面を取らないとこの状態にはなりません。座面をそのままの状態だと向こう側に結局シートもフロントシートもその分向こうに押し出されるので、ほぼ軽トラ
軽トラ状態になりますね、後ろを上げてると。直角シートみたいになっちゃう。まあ、4ナンバーの、ペタペタのシートだったら問題ないかな。そんな感じかな。の、なんかが壊れたっぽい。本当は、この位置に来たら、モーターが止まんなきゃいけないのに止まりません。これはどうしたらいいんでしょう。